バトニングとフェザースティックっていうのを、今からやります。上から叩く。これをバトニングっていう言い方をします。フェザースティックをやります。本当はね、こういうのは山にこもって黙々とね、何も考えずに無心でやるとすごいいいのができたりするんですけど、焚き火はいいですね。あったけー。